はい、始まりました。今週は、神戸元町のバーディーフォトギャラリーさんの持ち込み企画になります。これはそうです、はい、で、持ち込み企画、はい、バーディーフォトギャラリー襲来、いつもは元町でやってるのをビーチギャラリーってわざわざ大阪でやるっていうこと、うん、だから閉めてるもん、うん、今週はそうそうそう、あ、閉めてこっちでやる、そう、あ、元町で、はい、そうそう、閉めてる、出張企画、出張、出張は出張は言うたらちょっと軽いな、軽い出張じゃない、本気やん、あ、出張襲来やん、あ、襲来しようか、襲撃潰したろかって潰し潰さえ乗ってるよ、巻いてきてっていう企画で、はい、よう通ったね、この DM、 え、なの、この DM、 岡島さんが僕が、エヴァンゲリオン襲来を冗談半分でやったら、ええよこれで、いや他の人にも聞いてみてって言うんだけど、まあ、聞くわけないからもうで、エヴァンゲリオン知らんから、あ、知ってます、あ、知ってんのでこのデザインして、まあ、バーディーフォトギャラリー の、 ロゴがあれわざとちっちゃくしたんじゃなくて、もらったデータがそれがマックスです。なんか20キロバイト。ウェブサイトがごったぐらい。そう。ないんですよ、言われて。最悪やで。なんかあれ使われんで、ポスターとかやるんです。このサイズは逆にいけてるもん。まあまあね。だから点でみんな見てくれた。点で、あ、バーディーフォトギャラリー。いやでもあの小ささがね、いいんですか、いいんです、ああ、うん、バーディーをもらった、はい、まあビーツギャラリーに、あ、もう喧嘩売りに来て、そう、捨て身の特攻です、そう、はい、そうでございます、はい、で、メインギャラリーはバーディーフォトギャラリーの有志の方が14人、14、はい、集まっていただいて無理やり、はい、でまあ作品からじゃあ、入って、ギャラリーの方から順番にいっていきたいと思います。こちらが、アツさん。はい、アツさんの。あ、ね、引きで。アツさん、男前で。でしょー。いや、なんか、やっとでも。なんか、やっとでも。いや、もう、急性。どこ、ホストクラブ多いの、な、うん、あ、知り合って、知り合って、見ついた、見ついた、見ついた、アスさんは、ほんま、救世主、救世主、モノクロ、はい、バーディー、救世主、3点、縦、スクエア、横と、はい、これ、フィルムですか、フィルムで撮って、スキャンして、はい。どういう関係で来られるんですか、救世主。だから私が、うん、行きつけのホスト。まだ白にいるんだ。いやいや、あのね、なんあ、お客さん。お客さん。バーディーに。あ、そうです。名前が切り食って言い張ってんけど。あ、ほんとやっときめた。覚えて。覚えて。ほんで、つくしちゃんに、つくしちゃんに、つくしさんっていうのは、つくしさんっていうね、はい、うちのスタッフがありまして、はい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 、その人に、うん、何回も来られてる方ですよって言われて、うん、って言われて、うん、はっと、そこに、はい、行きましょう。アツさんとしてこう、はい、バーディーにこう入っていくっていうか、メンバー、まあ、今回ね、有志として入っていく、はい、どういう感じなんですか、バーディーさんに初めて行った。やっぱり作品、展示されている作品が好きなのと、あと、まあ、学装っていうのを、まあ、自分もしてみたいなと思ってるんで、まあ、バーディーが初めてですか、展示さん。いや、他でも、他でやってたんですけど。で、行き先がバーディー、うん、まあまあ、ソフィーさんがすごいねって言ってる、はい、バーディーの魅力は何ですか、こう一番一言で言う、一言で言うと、やっぱこう、その学装してこう自分の作品をきちっと展示できる、はい、見せれるっていうところがすごい魅力でしたね。はい。はい、この通りでございます。ビーツでやってみてどんなこと、バーで全然違うでしょ。
でもだから、まあ、今回そのバーディーとして出してるので、うん、そこまでそういう感じではなかったですね、うん、はいはい、まあ、周りも、まあ、うん、まあ、形状というか、うん、が違う四角か長方形かっていうぐらいの差に今回感じましたけど、うん、トップバッターですよね。トップバッター一番バッターですよね。これ並びは今回どういう並びですか。ソフィーさんが全部、もうソフィーさんの独断でこの14人をどうなるか、1軍と2軍分けてええかーって。それ言うてたあんた。俺はそれはあかん。それで言うてたあんた。でダメって言って、まあ、バランスよく。お前な言うてたの私。50音順でもじゃない。ビーツは50音順ですか。はい、もちろん並びは大切ですか。すごい大変。微妙にこの間とこっちの普通均等や、うん、こっちちょっと寄せといて感染するから。何が感染するの。言うのは簡単やけど。いやいや、これはもう私の仕事なんでね。微妙に変える。ありがとう、はい、次、はい、次が西野由美さん。暗いね、連続して暗いね。西野さん、西野さんはもう古いですよね。古いですね。古株ですよね。もうだってメスビーツで、あ、はい、昔のメスビーツで出会って、はいはい、ビーツで出会った、ビーツで出会ったんですけど、10年前の私は知ってるんですよ。そんなに昔からの写真だけ知ってて、あ、そういう人の写真してる、展示してて、あ、ほんで本人と写真が一致した。あの時メスビーズで後ろから高久さんって言われたんですよ。これストップホルン、あ、ストップホルン、はい、もう本人言う前にかぶせていくんですよ。作品のこと言うのは いいですよね。いいですよね。カラーですけどね。カラーが、うん、いや、この暗さ、これね、剣道6段なんです。違う、うん、2段しか取ってない。あら、しっちょっと、いや、もう、いや、ある。やっぱね、こう、うん、剣道の精神と、この、うん、切り取る、この瞬間の、うん、この、うん、がこう、うん、バッチリ真剣ですよね。やっぱ1本取るのにもうそういうコテとかね、コテを作るコテ、何コテ、なんかコテでもいいんじゃない、あ、麺一本酔っ払いみたいな。そう、それぐらいね、もう酔っ払い、もうちょっと西野さんに喋らせたい。そういう感じででしょ、そうね。バーディーの魅力はない。バーディーの魅力、ソフィー、ソフィー、あ、な、いるから。ソフィーさんがすごい好き。僕は写真で知ったんですよ。写真、まず写真が好きやった。そう、写真はなんか見るかな。何でしたなんか、10年前。10年前。10年前。フォトブック。フォトブックで。変わってるんですか、その時代と。全然写真は違う。やめてくれその時の写真を、出してくれるな、写真に触れるな。その時好きやったの。はい、はい、そう。今はもう好きじゃないや、変わってる。いや、変わっても好き。今で好きやけど、前の写真は本当に、広々としたところに、こうちょっと寂しげな感じで、あ、まあ、私好きな、はいはい、あの感じをずっと描いてたん でこういう写真撮ってる人他にもいるんやなって初めてこう、あ、親近感があったって、自分でやりたい写真と近かったって、そうなんや、10年ちょっと前です、ね、10年前です、ね、はがきも販売してましたね。なんかそんな話みたいな。サッシとかも販売してました。サッシとかね。それはバーディーとして、あ、その前全部捨てましたよね。全部捨てた。過去を全部捨てた。全部捨てましたよね。全部。そうか。なんかある日ゴミ捨てる時すごい多かったんですよ。うん。入ってたんですよ。え、なんで捨てたの？その過去のそのいいっていうのは。まだ売れるかもわからない。いや、もうクズでしょ。え？いや、まあ自分の中ではもう捨てたいものだったっていう。ですね、はい、次が、次これは寺田さんですね。寺田、寺田、寺田さん、モノクロで
手焼きプリントをされていて、反転されてるんですか、はい、原版を一つ作って、うん、その紙でですね、焼いたやつ、うん、薄い紙に焼いて、うん、それをあメガ側にちゃんと焼いたやつと、あの精で焼いたやつと、そのインピンで焼いたやつが、うん、メガで焼いたやつね、うん、だからメガとポジ、はい、ポジですね、でそれをあの密着焼きでやられてる、うん、あ、そうなんですか、はい、それなんか名前あるんですか、そういう名称とか、そういうやり方とか別にないんですか、紙に焼いて、まあ、反転焼きですかね、あなんですか、上品ですよね、だから白い枠が黒くなって、うん、黒い枠、はいはいはい、本人も上品ですよね、上品ですね、ね、ね、グッとね、バーディーも、もうまあ品よくしてくれてますね、バーディーもね、そう、誰が品悪いまあ、次です次こちらは、サブ新平さん、はい、これ本名ですか、作家名ですか、作家名、ああ、いやなんかインパクトあるね、名前、ウクレレです、え、ウクレレ、あ、そうなの、うん、持ち込んだ人ね、ウクレレを、ちゃう、え、そういうわけでもない、で写真すごい、もううちもほんまに、モノクロのものね、手焼きですよね、うん、はい、もうね、本当はライブライブ行った方がいい、いや、やばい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 、ライブライト、じゃあ、牛少ないねん、少ないねん、こういう写真を撮る人少ないから、もう貴重やねん、いや、だからライブライト、貴重やねん、ライブライト、あかん、行ったらんってライブ、あのバーディーは何か好きなの？今大阪ですけど、あ、そうなんですか、あとなおさらライブライト、ライブライト自体、なんか魅力は何？魅力はぬるい、あ、ぬるい、ぬるいですね、ぬるいの、ぬるい、人間がライブライトぬるくないもんな、なんかこはなんか役立つじゃない、そのぬるいっていうか緩い感じが好き、そうそうそう、人間結構、うん、あ、みんな優しい、優しいですか、いいよ、優しい、いや外で、でもバーディーでは少ないタッチですね、そうだ、貴重、ね、貴重ですよね、貴重、うん、でね、ストリートを、うん、だからもうちょっと増やしたい、うん、いいんですけど、ちなみにこれ場所どこですか、重曹とか梅田とか、重曹とかビーチやろ、わかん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 ってみてあかんわかんなんか交換する、あ、いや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 、じゃあ太田さんやるよ、太田さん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 、広田さんもいらん、太田さんやったらプリント何年されてるんですか、僕だいたい延べ3-4年、え、短くてここまで来れたの、え、誰か師匠みたいにいるんですか、あの一回渡辺カメラさんに教えていただき、はい、あ、もう3年でここまでできるってなかなか筋、うまい、うん、うまい、うまい、あのコントロールすごい、あの器用、確かに、あ、器用、センスいいしね、うん、チャンスっていうか泥臭い、泥臭いそんな泥臭さにいらないんだよ、いやいやこれが欲しい、これが、でもこれが10人おったら嫌よ、これ10人おったらもう、いや、ライブライトになるやん、ライブライト、うん、いやいやいい、ああ、いい、だってストリートができないよ、あっすいません、はい、この間に一応あの、何のカメラで撮る、ローライでしょ、ローライの古いね、はい、うん、そんなすぐ分かるんですか、うん、なんかアングルの高さとか、あー、うん、何になってと、はい次は、スミさん、おやすみ、おやすみ、はい、はい、え、スミさんはどんな経歴ですか、スミさんは、うん、70、そんなお年の方なんですか、なんか若々しいやん、写真、うん、でしょ、
いや、めっちゃ写真若々しいやん。全然20代若造や思ってんの。これ家族、うん、いやちょっと年聞いてみるもんやね、うん、そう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 、全然そんな風に見えへんわ。そうもっと学校の先生。あ、そうなんですか。なんかみずみずしいな。若い頃から写真もやってられる。ま、うん。あ、もうみずみずしいと思う。うん。あのこれはなんかちょっとあの、うん、取っておいたやつを今回別に引っ張り出す。自分のいいやつ。うん、引っ張ってます。なんかね、なんか若々しいな。そう。ただなんかね、変だけどきちっと取ってるわけでもないのがいいの。ああ。うん。多分もうちょっと増えてる。そういうのは違うな。はい、ごめんなさいね。次行きましょう。次。当たってたよ。しげさん。しげさんは、家取って、周りが。しげさん、弟さん、できた弟さんね。来てたんですよ、しげさん。弟さん。うん。で、なんか、あの、いや、このしげの弟です。で、なんか、お兄さんも弟は星取ってるでしょ。うん、天体写真。お兄さんのことをすごいなんかこう尊敬してるっていうか、いやちょっとびっくりした。いやもうね、うん、本当にこの前永茂樹君にはもう芋づる式で、うん、あのバーディー若手をこう送り込んできていただいてる。本当にあの。でも写真ちょっと事実や。いや今回ね、なんですちょっとちょっとしたミスがないよ、ね、ちょっとしたミスがあるの、あるの、ちょっと私の伝達が悪かった、悪かった、私が、はい、私のもうちょっと今回は年齢高いかなと思って、ちょっと申し訳ないなって、彼にはそんなもっといつもはちょっと違う、違うんです、全然伝達違うの、私プリントしたんですけど、これ、うんうん、どう出すんかなと思ったら組み合わせだね、組み合わせ、まあなんか意図があるんかなと思って、不思議な、これ本でも本人のレイアウト通りやもんね。まあそうですね。うん、なんか不思議な感じやもんね。まあ、あの、はい、次回は。分かりました。はい。こちらは。108。108。あ、これ108って100やつ、ボンドの。いやいやいや、あの、バーディー。うん、ゴルフ、ゴルフから来た。あ、やっとなんか参加できてる。なるほど。俺ずっとあの煩悩の方で、まあ、みんなあの煩悩いっぱい持ってます、うん、見たら分かりますそうなんや、はい、そのバーディーの108の、そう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 、100ヤッツの感じが大丈夫、バーディーがよくわからない、まあ、でもそこはもう、はい、落とし物っていうね、左側の写真がですね、はい、あの飛行場から帰ってきた人が、はい、多分あそこになんか指差した女の子先があって、はい、携帯電話落ちてるんですか、で、それをですね、うん、あのおばちゃんが、うん、あのお母さんなんですけど、うん、落としたやつ、あということでですね、うん、指差して教えて、はいはいはい、ということですね、うん、で、もう一枚が、もう一枚がですね、これはあの靴がですね、はい、あの落ちてるんですよ、で、あの汚いもう使用済みの、ね、はい、捨てたような靴がですね、はい、こう人が歩いた足跡が周りにあるんですよ、まあ、あの、うん、これ落とし物、でみんな自分の靴が抜けたわけじゃないじゃあなんですか、でこれ落とし物なのと、はい、でみんなが突っ込んでくれると楽しいなと出したんですけど、はい、僕はあの左っ側のやつの携帯のアップが右からとかで、あ、そうですね、まあベタですけど ね、僕携帯って分かれんかったもん、そう、落として、なんか指さしてるの分かったけど、携帯落としてるの分からなかったんですよ。あれが右側のやつが、あの靴じゃなくて、実際あれの寄りをパッと取ってたら、もっとなんかゴンってきたんじゃん。うん、こんな真面目な話だ。うん、でも私も、それは、そう。まあ、ほんでも、あの、落とし物ってタイトルなかったら分からないよね、どっちも。どっちも分からないけどね、右も分からない。ちょっとね、携帯が携帯のよりポンって撮ったらめっちゃ面白い、携帯を撮って、うん、いやこの時の実際のバッて行ってバッて撮ったらもっとなんか2枚が1枚に見えたのかなと、はい、はい、これは銀塩ですか、いやこれはデジタルのものです、デジタルで、はいはい、モノクロで撮りましたけど、バーディーの良さは何ですか、バーディーの良さは あんまり制約がないっていう、制約ないのない、うん、だっていや、僕らから言わせてもらったら、うん、宗教団体や、ね、誰が宗教団体、誰が
が京成。なんで京成ちゃうわ。フィルムで捉えたデジタルなんか後継者できましたね。洗脳してんの？しません。いや全く全くソフィーさんの写真ですよ。トーン、うん、なんかこう撮るものは違うかも。まあ、あのソフィーさんはもうちょっとこう斜めとかパースがついてるけど、彼女はまっすぐだった。うん、まあそこがちょっと違いあるけど、そのなんかトーンとかはもう総理さんそっくりですよ。うん、うん、なんかこのトーン、まあでも、うん、まあこれ実際プリントの方が良かったね、うん、あの大きさが。あ、うんうん、福士さんはいくつぐらいですか？20代なの。もっとしっかりしてるからもうちょっと上かなと思って。31人じゃないですか？あ、はい、分かりました。次はい、はい、次はこちらは、あ、ハリウハリウさん、あ、もうあのシゲ君の後輩です。え、そうなの、大学で一緒。あ、はい、でもなんか二人に共通してるのが品がいいね。そう、なんで品がいいの？猫かぶってるだけ。もうね、いやいやいや、品がいい人バーディー来るの？私が品がいいね、やはりバーディの魅力はないですか？そうですね、うん、まあ、刺激があるかなと思ってね。そういう人もいる。周りのその周りの名人がね、出した作品に対してちゃんと意見、うん、熱いからね、コメントをくれるので、うん、勉強になる、うん、写真ちゃんと面が怒るからねめっちゃ怒るからねこれ実際あれ満月なんですか？いや、昼間の、昼間です。これ昼間なん？はい。あ、これ満月や思ったの。カラーの女神撮ったやつの手焼きで、うん、でこっちは手前にバーってあるの、あれは、あれは、池にある水草、うん、あ、はい、俺桜かなと思った。秋かの分からへんね。これもう満月かなと思った。これは普通に1個、うん、あ、うん、もうこの後にも続いてるんですよ、シゲさんの後輩がもう続々と、ああ写真部、あ、シゲさんがいろんな、シゲさんが写真部部長で、ハリュウ君部長ではなかったんですけど、うん、まあ、副部長で、ああ、ええー、こういうのずろしくどんどん、ああ、なんかネズミ怖いもうね、もうね、はい、もう大切に、うん、でもまあ性格通りきちっとなんか真面目な写真だと思います。うん、うん、ありがとうございます。次はこれもあったの、もうね、もううちのもうね、ね、まあ正直言えば僕これが一番好き。年齢聞いてまだびっくりした。80。お名前安藤さん。安藤さん、すごいな。これもううちのもうほんまに、写真はほんまにもうね、タイトルいらんかった。いや、もうタイトルうち
イトルはいらない。写真はこのバランスと、これはね、これ例えばこう雑誌とか写真集で見開き、真ん中で見開きでこうなってたらめっちゃかっこいい。もう絶妙ですよ。もうね、本当にこの学校としそうになったんですよ。ほんでなんかちょっと切れたんですよ。あーっ思って落としちゃったらよかったわ。なんで言うそうですか。いや、怪我してるの。これはまあいいですよね。いいです。私ももう斬新、そういつもね、こう安藤さんにセレクトを頼まれるんですけど、うん、もう本当に、うん、もう一発でこれ、うん、これでこれやなって、うん、もうこれでいきましょうっていう。いや、なんかね、捕まえ方もうほんまこれはね、ももクロたるもんですね。このコントラストでもあのカラーも、うん、あのすごいですよ。あ、そうですか。カラー写真もバッチバチです、うん。デジタルですよね。デジタルです。もうあのオリンパスのちっちゃいカメラ。まあ4番バッターたるものは分かりますか。うん、まあこれはちょっとうちのどの写真持って行ってもなんかちょっと負けるなって思います、うんうん。いいですよね。80歳です。もうこれこの方ね、うん、あの定年に、うん、60定年で終わってから写真始められてますからね。うん、ああ。それは何かやってたんですか。何も言って。絵描いてる。何も言って。いや、普通のセンス。センス。あの、弁護士。弁護士さんがなんか、結構なんか、賢い。その言い方が頭悪い。賢いですよ。賢いですよ。ボダムいますよ。賢いですね。じゃあこれはもう毎回。宮崎も賢いです。海外ですか。宮崎も。ついつい。ちょっと巻き込まれた。巻き込まれるのは俺だけです。海外だから、海外ヨーロッパなんとかで書いてある。ヨーロッパのどこや。ローマ。ローマ。イタリアです。これか、これちっちゃくてもかっこいい。大きくてもちっちゃくてもかっこいい。参りました。いい。参りました。いい。はい、死んだ。次、今度のうちのあの、はい、あれさ、あの井上大志くんで、はい、なんかあの偉いショートタロなんていうの、ソウルのなんかユースかなんか。日大なんですよね。日大の、はい。ね、一番年少で取ったんですよ、大賞。あ、そうなんですか。うん、すごいね。バースさんかな。高1の秋ぐらいからバーに来てて、でずっと無料でテニスしてあげてて、ほんでどこ行くね、東京行くって言って、まあエリートですね。行くなよみたいな。いやいや。一大の写真家行ってね。いや、まあ昔は花形。今はまあ日大ですよね。さすがにさすがにちょっと巻き込みには勘弁。いや、この写真がね、すごい素敵やなと思って。どれ指が。あ、だから私宇宙の写真ばかり入ってて、ね、うんうん、この指が彼らしいなって。まあ、あれなかったら今日きつい。きつい。きつい。これがやっぱり彼らしいなっていうセンスがね。でもすごい、ものすごい天然で、ほんまもう、まあ、もう迷惑かけてるやつなんですけど、あの、うまい写真は、あの、なかなかやります。今後楽しみにしてますよ。はいはい、若いです。若いです。今、大学3回です。あ、頑張ってね。すごい。頑張ってね。はい、終わり。次は、あの、しひろさん。あ、バーディーフォトギャラリーの、なんて紹介したんですか。番頭さん。番頭、はい、番頭さんの写真は無理やりあれポートレート入れられたんです。そう、まあ、この前のこれいらんかったんちゃう。いらん、いや、これいらんかった。まあ、いらんて。なんでいらん、まあ、前のね、バーディーの方の展示で、ボクソギナの具体的なやつなんですよ。Two of Us っていうポートレートってことで、で、このモノクロの僕が出した写真を、まあその展示中にですね、あ、これば、あの、おじさん出したらいいんじゃないのって話になって、まあそれを今回展示したんですよ。これは今後も
いじらないの。ならない、分かってるけど。これソイさんのことなんですか。そうや。いや、いらんやん。いらん。いやだから台無し、ね、台無しやん。台無し。うん、でも、うん、こいつがこう、うん、こう二人で撮ったね、自分が撮った写真と、うん、こう自分が奏でるって、うん、ギターでこう、うん、セッションしてるっていう。なんかこう、それを表現したかった、うん、いやだからなんか黒枠でもう死んだ人みたいな。みんなに言われる。いやあれだから同じ奥さん、うん、でもね本当にね、いらんかったよね。あのね、うん、あのヨウさんった。いや、これは大事。葬式に使える写真が。いや、ああこれね、黒枠で。うん、でもあの作品だけ良かったんだ。うんこれだけでね、十分ね。いや、これだけ十分良かった。十分ね。あれ、みんな、ね、だから、知らない人とったら、あれがこう撮り手と思わへん。うん、いや、普通に。撮り手が撮った人やもん。でも、撮れないでしょ、だって。いや、だから、いらん。制服も撮れると思うんですよ。いや、これセルポーズで入れてたら、イカレポンチやろ。これで入れてたらおかしい。セルフではないんですか、セルフ。そうでしょ。これは、まあ、ここ新しいけど小さく入ってるもんやった。いや、いらんって、だからそれやったら全員のセルフ入れてよかった、ちっちゃく、ね、これはまあちょっとね。いやでも気に入ってるんですよ、私が。じゃあソフィーさんの方に。いや、だからどっちかというとこれソフィーさんの方に入れるっていうか、これまあ100歩言ってこれ反対ですよ。こっちがソフィーさんの写真で、だからこれが真ん中切ってたらまだ説明つく。ああ、これつけへんやん。いつも一緒に搬入やったの。いや、だから、ちょいやねん。これは、まあ、ね、まあ、その前のその展示のセットが大きいやつね、うん、うん、そうね。なんかちょっとそこだけ取り出した感じなんで、うん、だからこれはね、多分でも彼の作品のいいでしょ。いや、だからこれなかったらいいよ。いや、だからなんかちょっとこれだけで見たらいい。うん、これだけで見たらいい。これだけをもっとでかくしよう。でもこういう写真ってなかなかないことないんですよ。こういう手の写真。うん、どういうこと？こういう手の写真。千尋さんのこのこういうこんな、うん、こういう手の写真ってなかなかないことないですよ。まあなんかちょっと誤解される言い方すれば、うん、流行りの写真じゃない。そう。だからまあ俗に言う新商風景。うん、そう。新商風景っていうジャンルはもうその1970年代。うん、そう。のなんか自分の思ってることを写真で表現する。そう。でそれがずっと80年90年だったらだんだん薄れてきてんけど、うん、またこういうのが来るかもわからない。うん、まあ別に流行りスタイルでやってるわけじゃないけど。そう。そのスタイルでやってて、うん、だからあのポートレートいらんかった。うん、せや。もう台無しすまん。もう今蓋もないってことすまん、はい、ごめん。次最後ソフィーさん、はい、5時間ぐらいこれはどうなんですか。これはもうほんまに5年6年前に、はいはい、震災の時に福島県に行った時に、まあ、福島に、まあ、うち、あの高家が、実家があって、で、まあ、彼 の、 あの家はたまたまですけど福島にあって、で震災があって、うん、もうこれ行かなあかんと、何やってるかわからんということで行ったわけですわ。でそれは震災から何日だったの。ゴールデンウィーク3月11日にやって、うん、2ヶ月後ってこと。そうですね、2ヶ月後に、うん、でも情報が全然こう入ってこないし、うん、で家どうなになってるか分かれへんし、うん、もう行かなあかんと、うん、ほんでもう行ってたらもう、大体新潟あたりからもうあのなんかこう、もう戦車じゃないわ、自衛隊しかもう走ってなくて、うんうんうん、この後それ入らないエリアちゃん。いや、まあ、マスカワっていうところは行けた。まあ、まだでアリーナで500人ぐらい、あの収容されてて、収容、うんうん、されてて、ほんでやね、でそ、まあ、そこで、まあうん、まあ、自分の家は大丈夫やったっていうことで、うんうん、でもまあ、ここの時間取ってたし、うん、自分たちの家は空き家やし、うんうん、まあ
誰かに使ってもらえたらっていうことでボランティアで入って、でやっぱそんな空気の中やっぱり写真は撮ったらあかんわなみたいな。で9日間の間はまあカメラは持ってってたけど写真は撮らなかったんですよ一切。でも5月の5日の晴れ渡った日、この日はやっぱりちょっとなんかあの犬はいてたの？その田んぼの、もうすっきりした田んぼの、もう全く震災を感じさせない場所で、コンビニで弁当を買って、で2人でもうこう食べてたんですよ、おしゃのありながら。ほんで、なんかおいしいねみたいな。ほんで、なんかちょっと心がウキウキになってきて、ちょっとじゃあ田んぼの写真でも撮ろうか。ほんで写真を撮ってたら、このなんか広いこうおっちゃんたちがおって、写真撮らせてもらっていいですかって言ったら、ああ、ええよって言って、これこの写真、この犬がえらい吠えまくってたから、これなんかこうやなと思って、これ飼われてる犬なの？そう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 、ほんで、ガーッと撮ってて、ほんで、それでなんか調子こいてもうて。これからなんかもう忘れてもって震災のこと、ほんでその間またガーッてこう工場とか入り出して、そしたら通報されて警察呼ばれた。もう9割いらん話いやだからまあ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 そのだからあの犬の感じは伝わりますよでしょ、なんかこうこうね、なんかこう繋がれてて、そのエリアからなんか脱出できないっていう、なんか震災で押しつぶされて、なんかもうなんか犬も今日ももうなんかもう狂気乱舞してる感じっていうか、震災のなんか状況、なんかこれがで、そのなかなか私の作品になかなか合わなくて、この作品が強すぎて、で今回一点で出せるっていうんで、まあで、これ青空、本当は快晴の写真なんですけど、レタッチで、あのクロックして、クロックして、なんか舞台みたいな。これはモノクロじゃないんですよね。モノクロじゃない。カラーですよね、これ。カラーなんですよ。この青空のところ。青空をちょっと入れてるんですよ。それはその、少し垣間見える青空っていうのか、その、こういう、なんか鎖でつながれてる、なんか逃げられへんみたいな。まあ、ほんまこれこそね、新章風景というか、新章写真なんですよ。で、僕ね、新章写真、別に悪くは言いたくないけど、別に犬も別に変な言い方、まあ、犬も草も空も、その震災なんかどうでもいいんですよ。こっちが勝手になんか思い描いた世界を当てはめていく、だそれがあのそのなんか全て材料としてあるんやけど。でもそれやってたらなんかこう自分の感情みたいなのが重きあって、常にその自分の感情がなかったらその写真を作れないようなシステムになるのはいかがなもんかしらって思うでしょ。でも今回の次の、作品でもどこなんですか、次のこれ。でもねこれは僕は好きなんですよ。いや好きやね、僕もいいね。なんかこの言葉でなんか先延々震災がどうかっていうのは僕初めて聞いたけど、そんなこと関係なくこの写真はグッてくるんだよ。でも震災やからグッと来てねとか震災やからどうかそれはやめといた方がいい。まあね、ただ福島何年って書いてる日付だけ入ってんやったらいいけど、いやだから言えてないでしょ、だからない方がスムーズにこの写真入ってる。あんまりだから私もそのなんか福島がどの方のっていうのは言わんでもええけど、なんかまあとりあえず、でもね感覚が日本人じゃないの。いやもうこれなんかチェコの人が撮ったのもいいね。チェコ、別にあのアメリカの人でもいいね。だから日本人的要素の感覚情緒が全くあの写真には感じられへんから、外国の人が撮った写真ってして 見れるぐらい、なんかすごいなんやろな、なんかこのすごい感覚を感じる。さっき の, あの安藤さんもそれはちょっと感じる。だからそこは僕バーディーのもしかしたら一番のいいとこ、モダンっていうか、そういう、ただそれをあんまり口とか言葉で説明しない方が誤解されませんよってことです。僕から言わせて、この黒と白とかコントラストとかその空気とかを感覚を味わってっていう、それを皆さんがなんか感じながらやってたら僕もっと素敵な写真が生まれるんちゃうかな。
ちょっとなんかね、でもね、あ、そう。でも美術はこれはほんまかっこいいの。かっこいい、めっちゃかっこいい。うん、まあ、ただなんかあの空の部分が、まあ、ある人が言うてんけど、なんかトーンジャンプしてる、そのトーンジャンプしてることで、まあ、変な言い方は重箱の隅に続くわけじゃないけど、極端なレタッチするとそのやっぱりデータが壊れるから。極端なレタッチしてるのは分かってるやん。いや、それでも目立たないようにできる技術ももう一つある。いや、だから あそこをトーンジャンプしてなくって微妙な綺麗なグラデーションが出てたら、いやだからもったいないなと思って、ほんまにあの美術館で飾れるレベルのもんかも分かれへんのに、そのトーンジャンプしてる部分でそこだけすごい安っぽくなる。この最後そこだけ綺麗にできたらもう壁一面でもいける。これの大きさがもう限界。これよりほんまもっとちっちゃかった方がいい。いやだってこれほんま無理くりですもん、うん、そら、うん、いやだから僕この間京都のマグナム見に行ったんですよ、うん、まあ、うん、しょうもないな思って行ったんやけどめっちゃ良かったんですよ。でそこにねクーデルカっておるんですよ、うんうん、でそのクーデルカの中で犬が真ん中ピュッと走ってるやつがいるんですよ、うん、その写真とほんま匹敵するぐらい好き。ただクーデルカは禁煙でプリントですごいモノクロのグラデーション出てるんですよ。印刷では分からへんけど、でもそれがベストとは言えへんけれども、そのやっぱりその微妙なとこはやっぱり時間かけてやってほしい。あの重い、うん、あと2時間かけたらできるはず。あんた元気やったかな。そんな話聞きたくない。だからすごいから最後ほんまにあの分量きちっとやったらこの写真はもうすごい写真やけど、やっぱりそこのちょっとしたなんか。アラサーが俺の中で100点も上げれないね。うん、これ JPEG めっちゃいいよ、うん、めっちゃいいと思う。このなんか自分のイメージを心に映った絵を写真で再現する、うん、別に写真は目で見た通り写すのが写真だけじゃないから、うん、これはこれで僕はもう素晴らしいもんやけど、ただ、まあ、何回も言ったけど、あともうちょっとやってくれたらもっとあの世に連れてってくれる。いや分かったよもう。まあこれで全部バーディーの14人を、はい、ありがとうございました。したんですけど、あのどうやったんですか、やってみて。今回ですか、うん、やっぱりギャラリーがね、うん、やっぱり私あの、うん、いつもねあの、うん、うちの申し訳ないあの、うん、手作り感満載の、うん、いつも手作り感ね。いやだから手作り感満載ですけどね、あの宮崎君が頑張ってやってて、うん、今回ね、今回また新たに、うん、あの壁が淳、うん、さん登場していただいて、うん、また新たに、うん、少しずつバーディーも進歩していっているんですよ、うんうんうん、分かってます。もうね、あとライトは分かってますよ、ライトを変えます、うん、もう時期、ね、お前ね、バーディー一番あかんの、もう分かってます、照明もうすね、いやいや、壁も変えましたやん、はい、ちょっとなく蛍光灯でしょ。いやいや、壁も変えましたやん。でしょ、でもフラットすぎんねん。いやいや、その前に壁変え言うから、そう、壁の前なんやったっけ、テカテカやってん。ああ、壁はテカテカの有効ボードからテカテカになって、ほんで今フラットになってん、まあ、それは小島さんがこう言うてくれたから、うん、真摯に受け止めてやろう、うん、でフラットもやらなあかんが、うん、ちょっとおかしいのよね。ごめん。じゃあ、やるやる、1500円ずつもらったら全部しろ。でもあれがほんまにね、LED のスポットがもうちょっとあれば、いや、これで違うやん、はい、なんでここにしたかっていう話、うんうん、はいはい、ビーツにしたかっていう話は、はいはい、私がビーツの、はい、ビーツギャラリー、うん、大阪で、はい、大阪でね、はいはい、一番ね、うんうん、きちっとね、写真の展示がやれてるところはビーツやなってずっと思ってるんですよ、うん、思ってるんですよ、はいはい、だからそこでやっぱりその、うん、うちのギャラリーで申し訳ない狭いあの、うん、この天井の低いところでやってもらってるよりも、うん、あのこのビーツさんでね、うんうん、あ、広々としたわけでやってる、うん、そう、スポット当ててもらってやってもらったらどんだけかっこよくなるか、すごいかっこいいです。もうバーディーもやっ、今後続けれる。いや、あれ、あのバーディーやってみたらいいか。いや、と無理。もうあの、面積上無理。面積上無理ですね。でもね、大きい作品はやっぱバーディーきついわ。引きがない。引きがない。
いや、正面だからギリギリまで引いてもうて、うん、まあ正面だからいいよ、正面で変わったから見に来て。いや、ほんまに、ほんまに手放ったから。だから、ちっちゃい作品をメインにしてスポットきちっと当てたらいいギャラリーやと前から言うてるの。いや、だから むやみにでかくする人ないの。いや、だから、うん、スポットの多分一人500円500円だよ、多分、うん、そう、うん、アマゾンの後で教えてくれ。ちょっとしますわ、うん、いや、いけるんですよ、500円で、ね、いや、だから使い分けていいの、あれと、まあ、スポット強いってことなんかいろいろやる。うちのもいろいろあるんよ。うん、だからグループ展やるときと個展やるときちゃうの、うん、どうしたの差し込み、うんこ、うんこ、あげ、あげり、あ、いっといねえや、いってきてください、もう早く、あれ本当にマジで行くよ。さあ、今からソリーさんの悪口大会です。怖い。いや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 、じゃあ、宮崎さんどうやったんですか。いや、やっぱり広さがね、広いですからね、うん、やっぱ大きい作品はね、見やすいと思うんですよ。今回もこういう、ね、うん、メッセージを千代さんから、うん、うん、すごいよね、なかなかこれね、これ本音です。やっぱりバーディーはね、やっぱりそのソギーの思いなんですよ、うん、はいはい、分かってますよ、みんな分かってます、でそれを、まあ、うん、僕はまあ実現どうしていくかというか、ね、まあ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 、考えてる、考えるんですけど、うん、スピード感がやっぱ違うんですよね、はいはいはい、でそれが、うん、なんかその、うん、バーディーの良さで、うんうん、やっぱりこう、うん、僕のスピードやってたら、うん、多分ね、形にならないです、うん、それをもしかしたら、まあ、その10年後本人のことは詳しく聞きましたけど、うん、10年かけてね、うん、やってたら、うん、まあ、今の皆さんもちろん、うん、いないんですよ、ね、うん、集まってないし、うん、そういった意味でもすごいあの、うん、スピード感っていうのが、うん、まあ、やってて楽しいですね、うん、まあそれ結局、まあうちはビーズギャラリーはそのメンバー制でやってますけど、まあバーディーさんで言えば、まあ融資っていうかよく出してくれる人がどんだけ打てば響いてくれるか、そうです、まあソイさんも多分いろんなことをみんな言うてると思うんですけど、その時にまあこうどう返してくれるかっていうか、うん、まあとりあえず返してくれたらソイさん嬉しい、ソイさん好きなようにやっていいよじゃないと思うんです、やっぱこうそれに反発することもあれば、そういう関係になればいいんちゃうかな、うん、でまあその毎回そのテーマによっては全然正面も変わるし内容も変わるぐらいのバーディーやったら僕もっと楽しい、でそういう人がもう最低言うのもやったり最高言うのもやったりしたら、だからなんかこう同じテンションで同じクオリティを作っていくっていうのは僕ねやっぱ長続きしないんです、やっぱりそこになんか異端なもんもあって、うん、全然ちゃうやんいうのもあってこそ我が振り直せるから、メンバーの中でもやっぱりそのデジタルでやる人でいれば、いかにソリさんを排除しようか、何なんて、いやいや手法もねそれぞれ違うから、うん、そういうの影響しやって、いやでもねやっぱりね、量、まあ、あの食べ物屋でも何でもそうやけど、やっぱお客さんがねやっぱり次第で変わるんですよ、うん、だから変な言い方したらこんなん作ってもこんな味分かれへんやろとかいう気持ちがちょっとでもあったら多分、ね、破壊する、やっぱ味の分かる人が時々来るからやっぱり恥ずかしいことできへんっていう気にならへんと、それが重要やねん、それは重要よ、見る側はそうですよね、うん、重要なんですよ、その関係がうまいことがあればずっと、それは重要よ、うん、だから諦めたらあかんっていうことです、もうね、でもそのことっていうのはやっぱ分かりますよ、重要、うん、やっぱ奥深い写真を見るっていうか読むとかいうのはもっと奥深いもんやなって、ただ目に入るもんをバーって眺めてはい終わりっていう人多いから、やっぱこう写真を 見るっていうか読むっていうか感じるっていう能力をここ上げていったら自分が撮る作品も多分変わる、それが、ね、やっぱ口ではね説明できへんので、ね、それをまあなんかこうことソフィーさんなり の説明の仕方でいいからやっていったら、えバーディー何年でしたっけ、まで今年6年目入りました、まだ6年、うち17年目ですよ、ほんまに悪いけど、悪いけどじゃない悪くはない、だからそのでもね10年ぐらいでねまた山場きます、もうやめようかなみたいな、いやもう、うん、いやもう、うん、いやもう大丈夫、え大丈夫、うん、だって私写真撮ってたらいいだけっていうことになったから、あああと運営はこうそうそう、あの写真を撮ってたらもういい、うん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 、いいっていうことで、来年は毎月個展やります、できんの、やれる、うん、やれる、すごいな、もう50枚全部遠かった、いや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 
いやそれはまたもう、もうこれがね、次コビーツは、ソイさんとこが一応襲来です。はい、でいうのはうちあって、うちはあの、まあ、決戦って、まあ、半分冗談なんですけど、まあ、受けて立ちましょう、まあ、最終決戦みたいなので、で、まあ、決戦というタイトルで、うちもメンバーがソイさんとこに14人の出展者がいてたんですけど、うちもメンバー14人。うんね、これがちょっとね鳥肌もんです、ね、ね、これが一人でも多い少ないやったらちょっと生まれてけん14人、うん、で僕ほんまのこれなんかもうちょっと時間あったら余裕あったらこれ撮った写真を全部あのトランプみたいにしてソイシさんとせーので対決しようかなと思います。でその出し方によったらこんなにこんな強力なの出してどうすんのみたいな、それで勝負決めようと。いやそういうぐらいに、まあまあ、うちは50音順です、はい、でうちはあの自由に、そういう宗教団体じゃないんです。あのいろんなあの NHK もあればサンテレビもあるし、うん、まあ、いろいろある、うん、CS もあれば何かいろいろ順番に見ていきましょう、はい、まあ、軽く、まあ、であのここにうちはテナントっていうか、ああこのビーツギャラリーっていうビルの中にたこ焼き屋が入ったりなんかこう風俗店ができたりするようなもんなんですよ、うん、でそこにフレンチもあればだから一概にビーツやからこうやった、ただ言えるのはあの一応あのお金出したらどんな店でもやらしますよってことですよ。うんこういうのはやめてねとかも一切、うん、はい、だからたこ焼き屋が 5、6軒になる時もあれば、あのうどん屋が 3、4軒になる時もある、うん、でそれによってうちの色が変わるから、まあ、あのメンバーの色でビーツは作ってるっていう。でも今回のね、はい、うん、順番に聞いてみましょう、うん、まあまあ、順番別に、ここは別に、あ、何でしゃべりながら、映像は大田さんなんですか。いや、あのね、はい、一番ね、うん、なんかの、うん、展示見て、うん、帰ったのが、うん、中村子の写真が、猫の写真、猫の写真、うんうん、あれがね、うん、最初ね、うん、猫のただの写真で、うんうん、はいはい、なんかの、うん、また、うん、あの外れてたじゃないですか、あじゃなくて、うんうん、そうそうね、そうそう、もう最後やから、そうそうそう、まあ順番通りやってるけども、ね、うん、中村君ね、うん、この路線で行ったらいいと思う。猫とあれって、違う、猫とあれじゃなくて、うんうん、私ね、うん、中村君の写真、うんうん、まあ数年前に何枚かずっと見させてもらってて、うん、はいはい、なんかね、うん、あの上手には撮る子やなと思ってたの、うん、はいはい、うん、で、うん、上手には撮るけど、うん、そこに何らかの、うん、なんかの、うん、答えみたいな、うん、まあ、答えが必要なのかどうかわからないけれども、うん、なんかの、うん、見て、うん、さっとこう、うん、通り過ぎてしまうような、うんうん、感じの、うん、こう写真だったなみたいな印象があるんだけど、うん、で今回の写真も地味やし、うん、派手ね、うん、なんかこう、うん、当たり前みたいな写真やし、うん、でなんか、うん、なんかね、中村君にも、はい、まあ、その話を言ってて、うん、いやいや、うん、いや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 みたいな、うん、でそれで私なんかこう、うん、電車の中でちょっとこう、うん、でも中村この写真って、うんうん、あれって中村君が写ってたなみたいな、うんうん、この写真の中に、うん、はいはい、この中にすごく中村君がいて、うん、すごく印象がね、うん、ずっと頭から消えなかったんです、うん、そういう写真って私、うん、今までなかったんで、だから中村君ってやっぱりね、自分をなんか写真の中に入れていくっていうことをやっていったら、うん、なんか中村君いい写真撮れると思う。まあ撮れてないけど。いや、そうやから。この写真だからいいなみたいな。まあこれはセルフフォトレです。セルフフォト、そうそうそう。すごくね、セルなんかね、ちょっとね、しっかりも撮れてるし、でもちょっとこんなやつしてて、でもなんか綺麗な猫やし、なんかね、きちっと撮れてるしね。でも訴えはないしね、うん、
そのなんか中村君のなんかその揺れてるなんか、なんか心境みたいなのがちょっと私の中でちょっと帰りの電車の中でちょっとあって、なんかこれは良かったなって思う、にその見た後に思い返したな。まあ、だから別にこの猫を必要以上になんかこう悲しい猫とか、あの怒りに満ちた猫とかいう、そういうあのアンプ倒産ままの、あのあるがま、まあ、ただこれを選んでこの時取れたっていうのはやっぱり自分がなんかこうやっぱりこう波長が合う時しか取れない。そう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 。だからそういう意味では自分がここに映ってるんです。そうそうそう。だからそういう写真を撮ってった方がええと思う。いや、それは全員に言えるよ。全員。うん、全員に言えるよ。だからその、だから出会いもあるわけです。だからちょっと地味やったけど、これ良かったよ。ハリ飛んでる。レコードの張り飛んでる。来週見に来てブロガーするんだったら、とりあえず軽く手前半ですか。太田さんの、はい、これどこですか。奈良、大台川。あ、違うんです。太田さんはまあもともとずっと鹿を落としてて、ね、森とかそういう自分のなんかフィールドがまあそういう山の中であの撮ってる中で、これ最近撮ったんです。まあ、太田さんといえば鹿っていうんやけど、まあ、今鹿以外のものもいろいろ撮ってるってことですね。はい、はい、次岡島マックスは、これはあのくるくるってこうもうなんかやる気のないように見せてるんですけど、バーディーの搬入が終わったら、まあ、皆さん格装してるんですよ、きっちり綺麗な格装をやってね。でなんかこう写真っていうのは別に格装をしてあのいや出すもんな部分もあるけれども、一応このコビーツってこのうちのメンバーのこのスペースは一応まかない料理じゃないけど、完成しない自分が最近こんなんどうかなっていう意味の思いを込めてピン止めでやってる人が多いんです。これは作品というよりも自分のこんな方向性をちょっと見てもらうっていう。だからこの下くるっと刺したのは、なんやろな、もっと自由でいいんちゃうかっていう。うん、なんか常にさっきなんかきちっと学装するとか言ってたけど、学装がなんぼのもんやって話です。なんぼのもんや。別にあの清掃していくのがその人の気持ちがまっとうやっていう思ってる人もおれば、ジーパン T シャツでまともな人もいっぱいいますよ。その見た目で、学装でちゃんとマット切ってっていうのは一つの幻想であって、いやでも、やっぱりよりよく見てもらう、だからよりよくなんか見せなくていいんです。あるがまま自分が今そのいいお皿に盛るとかいう話もあるけど、でもその紙皿でも何があかんのって話です。紙皿でも自分が食べるんやったら紙皿でいいや、そんなお皿に力借りる必要ないです。ただ人様にこれも見せてるわけやから、でもそれは別に学装に対して批判的にこれをしてるわけではないですよね。してるよ。今回はしてます。今回はこれ見て、もうほんまもっとねくるくるってなってたらよかったけど、まあそこまでこれほんまにあのくるくるってしてない状態。安い紙使ったらこのぐらい飛ぶんですよ。これはあのもうちょっと高い紙やったらもうちょっとまっすぐ。でもこれは自然にこのぐらいぐわっと上がってきます。それで折り紙にしようまあだから写真をこれをだから何やろなんかこいつなんかやる気ないかと思う人もおっていいんです、いろんな思いがあっていいんです。ピン2本でポンってと、まあ、別に1本でもよかったけども、でも僕はずっとこれをシュッとしてやってるわけではない、イレギュラー。これはバーディーを見て、あバーディーはきちっとやってるから俺もきちっと学習して出そうって思う人もおれば、あ俺は反対のことやろうと、もっと安っぽくても写真見ることに変わりはないわけやからだ、別にこのピン止めでも今日あの見せるだけでいいんちゃうっていうメッセージがあって、これまあそれはビーチさんのまあ僕の考えです。ビーチっていう僕の考え、全て自由でいいよ、ただ自由の中に自分の意思はちゃんと持っておいてよって話。意思のない自由はないから、自分の意思としてこういうこともあるよっていうことの一つに提案。次後藤浩二、起きや起きますよ、これが結構、ね、深い、ね、深いけど本人聞いたら全く考えてない、考えてない、いいように撮りすぎた方がいい、まずこの写真のポイントは影が上に出てるってことです。普通商品写真っていうのは全部影は下に出てます。でこれ右上に出てるでしょ、
これもうセオリー反してるんですよ。でまああとはこのラベルに9月26日って書いてあるんですよ。でこの展示は9月27日からなんですよ。ってことは展示始まった時から賞味期限切れていってるんですよ。このね、何やろうな、ネタっていうか、で僕はすごいな思ってるけど、本人聞いたらたまたま。またまです。前日に撮ったからたまたまで。前日に撮ったからでも、読む、だからさっきの読む感じるは人それぞれ。僕は最高に感じてんけど、読んでんけど、まあ、ほんのも僕にとってそういう読み方できるもんを見せてくれたっていうのはすごく。まあ、うん、でもこれ意外に若い人に評判いい。なんかわからないですよ。うん、まあ多分これがこういうのを撮って作品っていうのはおじちゃんから言ったらアホかってなるんやけど自由やん。ただこうセオリーを反してるからこれ面白い。これきちっとかあのチラシに載ってるような撮り方してたら多分何も面白い。いい加減な光の向きですよ。たまたま窓がこっちからあったんやと思うんや。でも普通やったらこう考えて下にかけてるような角度見てやるでしょ。こう商業カメラマンだからそこが別に商業でやってるわけじゃないから自由なんですよ。どう映っててもいいや。はい。あ、斉藤睦さんですよね。なんかこうライカ買ってから急に人間が丸くなった。ライカのデジタル買ったんですよ。M8。うん。今までなんか GR とかそういうなんかこうそういうカメラでやってた人間が急にライカ乗った途端に丸くなった。まあそれはまあそういうと彼は怒るかもしれない。まあその丸くなることは悪くないけど、それよりなんかこうエッジの効いたものを取ってた人間が急にもっとなんかこう人のヒューマンな部分とか優しさとかそういうことにこれから目を向けていくんだなっていう始まりです。今までの斉藤さんのない世界。はい。次は富永さん。あ、富永さんね。バーディーに来てくれるんですか。神戸やから。うん。え、とりあえずしない。いや、それしない。神戸でも取り合いしてんのに。あ、そう。神戸でも取り合いしてんのに。あと、富永さんは、まあ、一番最近ビーツのメンバーなんで、まあ、ほんまにポートレートの撮影会とかそういうことで写真始めてる人で、あんまりまあ普段がそんな撮ってるわけじゃないんですけど、まあ、これからどうなっていくかなっていう。ここまでは別にこのモデルさん用意したわけでもないし、撮影会で撮ったわけ。こっからです。うん。別にこれは悪くないけど、このシルエットでやっていくっていうとこが次の作品につながればいいんちゃうかな。はい。曽馬さん。曽馬さんですね。曽馬さんはずっとこう京都をなんかこう三脚つけて、この夜のこれ多分このコンビニがメインやと思う。なんかそういう写真をずっと続けて、まあライフワークの一つを持ってくれた。三条通りです。そうですね。うん、内藤先生。どう？次。いや。もう本人には言うたんやけど、これ岩波新書でこれ字が反対なの、古いんです。うん。本人はこの時代 の岩波を何冊かコレクションしてて、まあ、めっちゃもう80年ぐらい経ってるのかな、まあ、すごい古い本をコレクションしてて、ただコレクションしててんけど、この本を選んだ理由がこの本が一番なんかこう朽ちてたっていうか、でもあこれどうせも読むやん、この本の作者とかタイトル、それがなんか今回のことに何かリンクしてたら、後藤君の先の日付の問題に全くなかったんで、がっかりした。うん、まあ、やっぱりそこまでなんかこう、例えばこれになんか戦争でも何でもいいけど、何かあったら今回のこう企画に合うじゃないですか。そういう部分が、まあ、岩波のその時代なんかないんだな。内藤先生は東大やで。内藤先生は東大やから、もうちょっと頭のいいことだ。素晴らしいからもう、うん、もう本当に、素晴らしい。だからでこれちょっとねレタッチで必要以上に、まあこれも僕先のあれやけど、やっぱりアンプ通しすぎてる、メリハリつけすぎてる、上がグリーンで下がノーマルだけど、だからそういうことやらなくて、本の存在感だけ普通にもうノーマルな写真ポーンって出してる方がこの本の存在感もっと出たのに。うん、なんかこうここでなんかこうエコーかけすぎた。
このエコーをかけすぎたことで僕はもうちょっと嫌やな、なんかちょっとやりすぎ、エコーかけるなと。あ、やっちゃうもんね。いやだからこういうことは分からんことないんやけど、なんかねムーディーなことに酔っ払いすぎてて結局中身ないと言い過ぎた。いやでも内藤さんちはい次です、はい、中村が言う、ああさっき鈴木さんがほとんど言うたし、まあまあいい写真だ、こういう写真を撮っていってほしいな。いやだから猫は彼はもうすごい一級品ですよね、この写真はほんまに一級品です。だから猫だけじゃなくて猫以外のものを撮りながら、それがまた猫に変えるから、別に女の子撮ってもいいし街の写真撮ってもいいし風景撮ってもいいんやけど、まあ結局最後はここに戻るんやなって僕は思うんやけど、でもこれを猫しか撮ってないやつには撮れないじゃん。そうやな、やっぱりなんかこう生きてる中のなんかこう心情的にこう積み重なるものがこの中にやっぱりちょっとあるんや。ただの動物写真じゃないし猫写真もない、これはただの猫写真と思うやったらもうほんま見えたもんしか喋れないし、猫以上のものが星さんがさっき言ったようにあるんです。あるある、それを読み取れる人がこの写真を味わえば、だから、この写真をだから追求して、やっぱり撮って撮りまくって、もう本当に何でもいいからほんまに自分は感じたもんね、感じたもんね。でなんかセレクトしたときに、なんかこう、これがいいなって思ったっすね。でも一応2枚やったよね。2枚のうちのもう1枚は俺やから最悪だったけど、こっちやってよかったな、でもまあ彼は順調にっていうか、それなりに育ってますよ。すごい展示やってますか。数やってますよ、それ取って取ってっていう、ほんまに一番取ってますよ。今一番手してる、取ってるし、それはもう言わんでもやってることやから、結果出てくるわけです、いやこのだいぶ結果が出てるってことですね。出てきてるだいぶ以前よりもかなり、はい、あ、なみちゃんこれセルフです。セルフ、これ一番すごいです。いやこれはね、セルフっていうか、まあ、フレーミングもしっかりしてる、写真のトーンもしっかりしてるし、この風呂場で撮ったらしいんだけど、この牧場かな。え、実際イカからは炭出ない。イカからは出ないんで、来てました。ああ、これ食べてんね。食べました。500円1.500円で、いや彼女はまあこの間直美店で自分の店長のセルフを帯びてたんだけど、やっぱりすごい、またなんかこう熟成っていうか、まあ完成高なっていた。これ別にね、誰かが撮った写真のように見えるぐらい甘くないからね。やっぱり、いや、このアイデアっていうかね。いいです。え、こんなのソリさん好きなんですか。いや、うまい。いや、うまい。うまい。いや、うまい、うまい。全然、なんか。うまい。いや、その前ひどいのいっぱいあってます。ああ、ほんまにひどいのもある。最初ですね。びっくりするぐらいの。これがやっぱり、もうさっき言った、撮って撮ってっていうことですよ。ほんま、これひどい。これ一つまだ違った、ほんまひどい写真。わかるよ。ね、やっぱ表情とかね、フレーミングとかね。フレーミング、でも後ろのバッグのすごい。ありようね。多分、イカ加えるぐらいは誰でもやる。いや、やる。この後ろの牧場で模様を作るっていうのが、やっぱすごいセンス。センス。まあ、だから彼女も先に言うように、取って取りまくった一人なんです。で、ここまでこれなんです。いやすごいですよ。この前ほんまひどかった。ほんまに。はい、OK です。広田さんはもう変わらへんね。何やろ、一回するの分かるじゃない。もう一回ね、彼は明日からディズニーランドに行ってるらしいけど、きっとそこで変わってくると思う。いや、変わらへんと思うよ。何やろな、なんかこう。でも悪くないのよ、全然悪くないんだけど、もう伸びしろないやん。ないなぁ。なんか自分が作ってるなんかラーメンの味に、もう頑固に、もうこれでいい。なんであんなにやってないんやろ。ないやろなぁ。だから結局自分の奥にある、もっと知らない自分っていうものを求めてないけどね。もう自分はこんなもんやし、これでええんちゃうっていうことの繰り返し。いやでも真面目に頑張ってありますよ。いや頑張ってるって、やっぱ新しい自分を発見する行為がないんやったら生きてる価値ないよ。
死んだらいいです。ひどい。いや、ほんま一回死んでほしい。いや、だから先に一回死んだら床が変わると。いや、死ぬっていうのは、今までの自分の作法を全部捨てて。捨てて。うん、もう全部やる。写真って何やろっていうことを考え直して。もう木とか谷とかもいい。もうずっとスクエア。クワの方がいい。ずっとスクエア。クワの方が。だから、まあ人として一番あかんね。はい。やめる言ってるんです。それも一つのきっかけになるから。ホイさん、はい、ホイさんはもうビーツで毎月小ビーツで個展をやるっていうことで、まあほんまにこういうホイさんも精力に、まあ、知ってますね。で毎月自分でフリーペーパー作って配ってるっていう、知ってます。もうどんだけ自分好きやねんっていう人ですね。知ってます。でもやっぱホイさんのエネルギーはやっぱすごいです。でそれをなんか頑張ってると絶対言わないです。楽しんでる、全て楽しんでる。だから僕頑張ってるんですよ、必死で撮ってるんですよって、一切そんなこと関係なく普通に楽しんで撮る。でも残念やな。何が残念ですか。何が残念ですか。何、一番必要なものがない感じが。どういうことですか。一番必要なものがないような気がする。何ですか。どういうことですか。人もいいし、うん、人いいよね、人もいいし、うん、でそう、うん、撮っていくっていうね、うん、前向きな姿勢もあるし、まあ厳しい言い方したら一言言おうか、うん、一言あるとしたら、自分を客観的に見る能力がない。ただ自分を客観的に見た途端に自分の評価ばっかり気にするやつ。だから難しいところなんですよ。そう、自分を客観的に見すぎると、自分って世の中でどんな立ち位置でどんなふうに思われてやろうと途端に何もできなくなるから、自分を見ないでいける人はずっといける。いける。だからいけてんねん。いけてんだから。でも客観的な部分はもうホイさんがいらないと思う。このままいったらいいんだよ。もうだって人はいい。いやだから人の悪口一切言わない。これも全然ちゃう、うん、全然ほら悪口するやつ、うん、死ね。そうやな、ね、やめちまえ。そう次あ、山本さんのやつはこれはまあなんかこのこれほんまにこの風呂ね、うん、この風呂どうなってんのか、ね、うん、めっちゃ狭いよ。俺はペット専用の風呂なんだろう。まあなんかこれは多分こういうなんか狭いスペースに風呂を無理やり作った場所らしいです。これはなんか着物 の古着屋さんの元々あったお風呂です。で今はこれ潰してトイレにしたんです。うん、まあ山本さんもまあポートレートっていうか自分で撮影会を企画してまあいろいろとやってる。まあこれはこれで僕はまあ何やろ、この風呂がなかったらいつもの山本さんだけど、この風呂があることで面白いな。あ、ちょっと考えさせてくれる部分。あ、うん、はい、次僕、あ、はい、次は、はい、これはど自分の説明1分ぐらいこれまあ僕最近撮ってる写真の一環なんですけどね。撮った場所は琵琶湖の沖島っていうところで、まあ、夏系の撮った時の写真で出してなかったものが育ってくるから、うん、そうなんです。まあ、これもちょっと怖いし、面白いね。もっとね、うん、そう、ソフィーさんはもっとそらレタッチがまだまだ、まあまあまあまだ、うん、ただこれね、1枚で見せるっていうよりも、これまあ何枚かでこの1枚があればいいと思うけど、うん、まあ、俺は怖いと思うのは、なんかこう、なんか絶対あの中に誰か死んでると思う。いや、だから死んでるように、やっぱレタッチしてない。いやいやいや。いや、ほんともそれは自由やん。あの中に、ね、もっと自由やん。だってね、やっぱり科学写真よ、これは。この距離感がね、これ広角レンズなんですか。ずあ広角域やんね。この距離感が、この大きさやからあれやけど。これ作り込んだらすごい面白い写真になると思うな、私。え、これもちょっとは作り込んでるじゃん。作り込んでますよ。ね、え、やってるよ、やってる。JPEG 撮りっぱなしやない。全然ちゃいます。撮って出しやない。いや、それはかなわんけどね、うん、いや、俺もあの黒く塗りつぶす人とだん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 明るくなる人のどっちかというと、龍の子は、まあ、ちょっと明るい目ぐらい、うん、そのなんかこう写真を黒くすることでなんか重たくすることでなんかこう何か闇を感じさせるような写真じゃないから。いや、メリハリがもうちょっとあった方がいい。え、もっとコントラスト、これはもうかなりコントラスト。コントラストじゃなくて、うん、
ただの金色部分の膨らんだ部分とかね、うんうんうん、もうちょっとすごいやらへん柔らかく出して、うんうんうん、その手前をちょっと焼き込んだ方が良かった、うんうん、まあまあね、これは完成とは僕も思えへんけど、うん、あのただあんまりそういう、なんやろ、そのなんかこう、そういうことよりも実際取る姿勢みたいなのが重要やから、この距離感は最近龍野くんがやってる距離感やから、これはこれで当分やったらいいんやけど、ただ組んだ時にどうなのかなっていう、この距離感、全部この距離感というのはやっぱりこう気持ちの寄り引きがないというか。でもこれ当たりですよね、これにね、これ見たってしたらね、うん、絶対撮らへん人いてないと思うんですよね、写真やったら、ね、このものを、うんうん、まあこう撮るかどうかはね、別にしてね、うん、だからやっぱりこう当たっ、うん、せっかく当たったね、うん、いい写真、うん、その素材もっとレタッチしたらいい、いやいや、まあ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 、出来上がってはね、まあね、まあ、100点じゃないですけど、まあ、でも、まあ、今やってる最近の写真とか、うん、はい、最後、はい、レッツハッピーでしょ、最後、サッカーの人、まあ、ビーチで、まあ、一番若かったの、そうね、で、彼はさっきの、何でしたっけ、細長い写真、あ、はい、と、ちょっと近いかかるけど、彼はずっと縦位置のこの掛け軸のような、これ、まあ、16対9なんやけど、これをずっとやってるっていう。はい、まあなんかこのあと並べ方ね、これちょっと段差ついて、でこの初めはね、なんか1枚だけどっちかにしたいって持ってきてんけど、僕はこの2枚見た時にお互いないものがここにあるんです、これ正と動があるんです、だから両方やった方が絶対いいから、この2枚をただこうちょっと上げ下げしてるのが彼のセンスなんです、僕やったら絶対こう横に並べてしまうんやけど、こうずらしたあたりが彼のセンスで、若い人の感覚から、まあ、すごい、これはこれで最後うちの締めとしたら良かったな、いいですね、良かったな、うん、いい、うん、はい、ああいうの使わないますね、はい、もう1時間半もやってるんで、いくつ喋ってる、確かに喋ってる、別に俺らいらんなくてもいいじゃん、はい、じゃあソイさんの来週は来週バーディーの、バーディーの何見たの？あ、今あのホームページとかしてるのと、もうエントリーカードをバーディーの方に今あるんで、あ、そうです、それをちょっともし、うん、あの名前書いてもらったら、はい、詳しくはバーディーに来てもらえれば、はい、詳しくはあのバーディーのアッツさんとスシちゃんと、いやね、なんかスッキャね、前はもうキートでやったんや、あのスッキャね、いや、なんかその好き好きなんかもう、うん、でも今回はアツさんとつくしちゃんが隊長になってくれて、うんうん、私は写真だけ撮ってたよろしくお願いします、で何かあったら言ってねっていう、はい、やります、バーディー、はい、はい、バーディーで募集しておりますので、どんどん作品をソフィーに持ってきてください、もうあとでまだ2年やん、いや、せやけど、募集中だ、早いなぁ、いや、もうそんなん作品作っていかなあかんし、やっぱり時間は必要ですし、うん、そんなんすぐには顕微ですよ、顕微
いや、だからバーディーは元町のもっと外れたところを引っ越しあって、いやいや今の場所の2倍ぐらいのとこ借りたら、もうそんなもん、いやもうなんでバス乗ってもいいぐらいのとこ、いやもう、いやもうバだから近いけどもっと遠くでもいいんじゃない、あと窓のあるとこ、窓あるけど、結局ギャラリーっていうのは写真 見たりするとこじゃないんだけども、うん、やっぱりこうに人が人と出会う場所やから、うんうん、なんかちょっと喋れたりとか、なんか話できたりとか、うん、なんかそういう写真の話できるスペース、まあ、うちそのためにここ作ってんだけど、うんうん、写真を見るだけじゃないもん、半分の写真は見えないけど、半分はやっぱりその時いてる人となんかこう写真の話、だから月1、うん、写真持って今回をやります、いやだからそのまあ出会いでね、うん、いやだからそう、なんか、まあ、本当写真って最初は僕は一人でやるもんやから、そのなんか勉強会なんかやる人ないんです、僕の考えはね。一人で勉強やればいいんです。ただ、一人で勉強する前後に、なんか人と自分の考えてることをちょっと喋ってみて、反応を確かめて、あ、いいかな、悪いかなぐらいでいいんですよ。でも写真は結局一人で撮りに行って、一人で作業して、でもいろんな人に自分の作業を見てもらうっていう。勉強じゃないよね。最終決はもうそう自分で出して、うちそんな絶対あるよ。最終の結果欄側はもう自分個人がね、選択するもので、その人はこんな考え方でこの図面作ってね、みたいなことをまあちょっと教え合う。だからなんかこう一つ間違うと学校の延長線上でやってしまって、そこで劣等生と優等生ができるのが俺が一番あかんと。ならんならん、劣等生も優等生もないんですよ。ないの。だからそこだけは間違えへんかって、そのなんか狭い世界の優等生と劣等生ができて、その中でなんか優劣ができるのが一番面白くないから、そんなこと関係なく自分は劣等生でも優等生でもないっていうところから始まるっていうのが写真の面白いところから、そういう場所になれば僕はもう楽しいと思うんだよね、そうなん、だからそんなこと考えてるやつを高いカメラボード喜んでる。誰や、ビーツは来週は中村さんの個展でジェリーフィッシュボーン、はい、何これ何のタイプ、クラゲの骨、クラゲの骨は何か意味あるの、クラゲの骨じゃないです、あ、クラゲの骨じゃないですなんかこっちやんの、こっちは一応はお持ちください奥に、はい、横ビーツは斉藤さんが、多分奈良かなんかの写真をやりますね、メッシングアパウ、はい、来週はちょっと楽写真もらおうか皆さん見に来てください、はい、全労されてるの、終わってからは、まあ平日仕事は言うから仕事終わってから、まあ、7時以降はあ、まあ、あと日曜日は全部、あ、長かった、ね、1時間半大丈夫ですか、言いたいことは全部言いました、言いました、言いました、もう思い残すことない、ないない、はい、ありがとうございました、ありがとうございました。